はい、良い子のみんな、お相撲は親お長のお兄さん、ヘビリンザーマスバヨーチェーキというわけでございまして、改めまして大人の皆様こんにちは、角川嗣彦です。思わず五輪で増倍しちゃって今日あげられちゃいました。あちきは兄貴はシャブで、僕は贈賄、兄弟揃ってデコの世話というわけでございまして、場所ごとどうでもいいわけでございますけれども、さあヘビリンでございます。さあ今日のですね、ヘビ像のお待ち遠さま、大相撲今日の親お長、このダチョウ野郎、チクショウこの野郎、お家に上がられてそういうこと言っていけないザーマスはよって言ってるザーマスはね。さあ今日もですね、令和4年大相撲春じゃないわ、大相撲秋場所のですね4日目が終わりました。さあどういうことあったでしょうね。まあ明日の5日目のお話といろいろ考察を重ねながら展開していきたいと思います。それでは今日もですね、お客様のお耳とお目目を拝借するザーマスはよ。それでは番組スタートです。よろしくどうぞ。はい、そういうわけでございまして、改めましてこんにちは、ヘビリンザーマスはよというわけでございましてですね、お元気かしら皆様ね、皆様つてもこのね、あの動画の再生回数なんてもうゴミみたいなもんざいますからね、本当にごく一部の本当にもう爪の先ぐらいのコアなですね、リスナーの皆様だけにお届けしているというこの置き違い放送ね、楽しいんだか楽しくないんだかよく分かりませんけどもね、聞いたあなたも気違いになっちゃう、話してる私も気違いよみたいな、もうみんなで気違いになるわみたいなね、そういう番組ザーマスはね、よろしいざーマス。さあ、本題に入りましょう。今日ですね、令和4年大相撲の秋場所ね、冒頭で間違えて春場所って言っちゃいましたけど、僕あたおつむが春なのよってわけでございまして、ね、春を売る人は誰、あ春売っちゃいけないざーマスはよ、それはまた話違いますからね、大丈夫ですか。はい、そういうわけでございまして、まあ、今日ね4日目が終わりました。4日目終わってちょっとねピックアップしたとのちょっと確認反省しておきましょうね。はい、チンピラと東龍くんがやって、これ東龍くん勝っちゃってましたね。これ、チンピラがテルビンの分を転んでたってことですね。そして、ネスレの馬ちゃんと、おいっこちゃんがいて、これ当たってましたね。ヤングモンゴル会ということで20万円で親お長、はい、そしてモンキーちゃんと JA ちゃん、これも当たってないのよね。これ今日確かあれなのね、 JA ちゃん負けちゃったってことで外してごめんなさいね、はい、大変失礼いたしました。はい、でヤクルトと佐渡ヶ嶽3代目は山田監督が仲介に入ってますから当たりました。はい、テルピーとブサイクも当たりました。はい、おいっこちゃんが勝った分、同じ部屋の明星くんがお金をもらってついでに転ぶテルピーへの援護射撃ということになっています。よろしいざますわね。はい、そしてですね、明日5日目の、幕の内21番の割をちょっとお話ししておきましょう。いいですか。はい、いいですね。はい、ドラゴン水戸とカステラ野郎、はい、エースコックに新潟3代目ケタグリ野郎にアビコくん、はい、淡路チンピラに親父 YouTuber、 はい、賭博400万に打体野郎、はい、半分お朝鮮に陰キャ、はい、よろしいですね。はい、ミスターいじめにカルピス野郎、はい、小林さんちのおげいちゃんに地匠野郎、はい、その次ですね、釣りバカ野郎に前頭部ハゲ、そしてブルガリ2代目にサキちゃん、ここが前半戦ですね。後半に入りますね。はい、ジョージア理事長に永谷園、はい、近畿大に親父八百長、はい、その次ですね、 SM 野郎にハイブリッド、はい、南部せんべいに緑富士、はい、その次ですね、ネスレの馬ちゃんにイッチー君、はい、そしてその次ですね、原発野郎にフライングモンキー、はい、そしてその次ですね、大英栄店においっこちゃん、はい、ヤクルト野郎にブサイク野郎、はい、裏ビデオちゃんに JA、はい、そしてその次ですね、はい、佐渡ヶ嶽3代目に東農大、結びの一番がテルリンにビーズ野郎、こういうふうになっています。21番です。全部親お長でございます。さあそこでね、ちょっとピックアップしときました。汚いものでごめんなさいというわけでございましてですね、フリーハンドで書いているから汚いざいますわね。これの方がちょっとね味があっていいなんていう方もいらっしゃるんでございます。それは別に私はラーメン屋ではありません。というわけでございます。ピックアップ4番挙げておきました。はい、
モンゴル馬ちゃんにイッチー君、これイッチー君返済してます今場所。いや本当に露骨な返済場所ですね。今日はあの大栄栄天君に勝ってましたけど、あれはもう同じ21問の星を回してたから打って打ち返しって、多分あの総裁さん過去の星と総裁して負けてるんじゃないですか、あの勝ったんじゃないですかね、そしてですね、原発野郎にモンキーちゃん、これもね原発野郎が返済してますよ。モンキー君がですね、随分あのモンキー君の場合は貸して借りて貸して借りてって、あ、貸して帰って貸して帰ってなんですよね。だから今回帰ってくるんでしょうね、そういう形になってます。はい、大栄栄天君とおいこちゃん、これねおじさまお金でありがとうおじさんありがとう、クライミドルキックってこうなるわけざんますけどもね、おいっこちゃんもとうとう大関に作られるということで、やっぱり今おじさんあれなんでしょ、日本に来てる、来てますもんね。まあおいっこちゃんがねお相撲の場所始まったらおじさん日本に来て、まあまあまあお金稼ぐ稼ぐってか、お金つぎ込むつぎ込む、あれ相撲も一応ビジネスになった、あの人たちのね朝グループ ASA グループってね、モンゴルではなかなかもう本当にちょっとした財閥系だって言ってますから、ただ立派なもんざます。たかがでもね、たかが相撲やってただけで財閥になるから、あそこの国の民度が知れるっていうわけでございましたけどね。ヘビリンなんかどうするの、ヘビリンなんかモンゴル人で生まれてね、日本の大学で出てで海外の大学院で終えて、それでもしね何かしらの授業で大成功、まあスポーツでいいのかな、なんかそんなスポあのスポ相撲はスポーツじゃありませんけど、なんかそういうので成功して自分の母国に帰ったらね政治家みたいになれるって、ってなれませんって、普通そんなものちゃんとしたあの先進国だったらね、ああいうね、まああの後進国って言うと今差別にだーってなるね、あの発展途上国って言うんですかね、そういう発展途上国だか後進国だか知りませんけど、そんなところでね相手にしてる、まあ日本もだから一緒にレベルが落ちていく、このバカ日本人ってこうやって言われるざますわね。はい、そして結びの一番のスプリングマンとですね、あのビーズ野郎は150万で相変わらずのモンゴルご紹介おやおちょとなっております。それでですね、はい、川原さんお元気ですかね、昨日どうもありがとうございました、おコメントありがとうございましたですね。はいね、今日もお勉強するざますわよ、ね、まあ川原さん怒ってらっしゃる、もうね私のことバカにしてどうするの、そんなにこのヘビリン野郎、ね、もう私のことあんまりバカにしないでちょうだいってわけでございます。バカにしてるんじゃないですよ、ね、あの昨日のパターンを見て今日の、ね、大星サーマーキーラキラーのですね、移行あのどのように、移行して展開したのかというのも確認しておきましょうという、講義の一つです。今日までですね、失礼、今日まで、4日目が終わりました。ということは、成績評定をしてみましょうということで、4勝0敗、3勝1敗、2勝2敗、1勝3敗、0勝4敗の人が出てきます。これ分かりますね。そしてその人たちの人数を出して、きちんと整列しました。4勝0敗は4人、全体の 0.09%、 3勝1敗の人は10人いました、全体の 24.3%、 2勝2敗の人は11人、全体の 26.8%、 1勝3敗の人は14人、全体の 34.1%、 そして0勝4敗の人は2人ということで 0.05% になっていました。そしてですね、まあ、簡単に成績評定の成績評定曲線というのを作りました。よろしいですね。4勝0敗3勝、ここがこの下のところが成績です。でここが人数です。縦の軸がね。よろしいですか。ということは、4勝0敗が5人、3勝1敗が10人、2勝2敗が11人、1勝3敗は14人、0勝4敗が 2人ということで、このような曲線ができます。はい、いかがでございますか。これだけを見ると、ヘビリン、昨日の相対曲線に比べると、ずいぶんフラットになったね。分かった。お相撲は、ガチンコでやってるんだね。ヘビリンが親王朝親王朝って言っていたのは嘘だったんだ。このヘビリンの嘘つきインポ野郎。僕はインポではありません。血管浮いてるわよ。大丈夫よ。伊勢ヶ浜ちゃん聞いてる？あなたはふにゃっとしてるわね。まあ関係ないざますわね。よろしいざます。はい、ここで確認をしてみましょう。はい、そしてですね、まずこの曲線がありました。まあなんかヘビリンちょこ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 ね、書いてますけど、これを分解と言います。曲線のグラフ、曲線表、ね、成績曲線表をですね、分解していきます。よろしいですね。はい、まずですね、4勝0敗から3勝1敗の人は合計14人、4たす10で10人、全体の 34.1%、3勝1敗から2勝2敗の人は全体の22人、
全体の 53.6%、 2勝2敗から1勝3敗の方は 11+14 で合計25人、全体の 60.9%、 1勝3敗から0勝4敗の人は16人、 14+2 ですからね、 39% と、これでまず一つ分解をします。よろしいですね。そうしますと、まず考えられること、上位、例えば2勝2敗というのは勝率が5割です。基本的に5割あるということは、5割以上あるということは、最終的に15日千秋楽を迎えた時に勝ち越します。よしですね。8勝7敗ね、あるいは5割超えてますね。まずこの4日目まで終えて成績のパターンが5つあった場合は、この真ん中をボーダーラインにします。今回ボーダーラインがセンターから少し右にずれていますので、要するに1勝3敗という負け数の多いところにピーキーラインが来ています。これを見ると、なんだヘビリンね、さっきも言いますよ、親王朝じゃないの、ないじゃないかとなりますが、これはこの表のマジックでございます。別にヘビリンのマジックじゃないじゃないですか、ね、はい、話戻りますよ、はい、5割以上、2勝2敗、3勝1敗、4勝0敗のこの3つの成績を収めている人たちは、はい、勝率が5割以上で有利な展開ですね。よろしいですか、有利な展開で、この人たちの人数を合わせると合計25人ね、いいですか。今日は幕の内21番のうち、1人だけ重量がいましたんで同じですね、合計41人の人が幕の内の力士でした、はい、その41人の中の25人、全体の 60.9% が勝率5割以上いるんです。その反対に2勝2敗以下の人はですね、全体の16人ですから 39%。よろしいですか。というなりますと、5割以上の人は全体の6割、そして5割以下の人は全体の4割と分けられました。はい、考えてみましょう。よろしいですか。はい、お相撲は2人でやりますということは、勝率は 50% ですね。当たり前ですね。2人でやって 80% って、それはいつもの親王朝というわけでございますね。ですから50対50になるのが普通の計算上の問題、正解です。ところが5割以上の人が6割いて、5割から以下の人は4割になっている、6対4という割合になっています。ここ微妙ですね。微妙ですけど、これは調整されていますね。よろしいですか。なぜかというと、5割以上の人が6割いるということは、勝ち進んでいる、有利な展開に結んでいる人たちの方が多いということなんです。これは1対1の、はい、勝敗を決める競技としては不自然ですね。おかしいと思わないとダメですよ。まあ、中にはお客様の中でいろんな考えがありますから、いいんだ6対4でって方もいらっしゃるかもしれませんけど、これでは正直言って場所後の番付ができません。はい、50対50、50-50 にならないと上げと下げができないわけです。上昇と下降ができ作れないわけです。数学で昔習いましたね、上昇と下降っていうのやりましたね。数字をね、整列して集合させてやりましたね、はい、それ もし分かんなかったらね、ヘビリンのところにまたおコメントどうぞ、ちゃんと教えますから、はい、そういうことになっていますので、ここはなぜ5割以上のものを6割にして、下のものを4割にしているのかというと、これも昨日のお話の続きになりますけれども、展開、有利な展開にしているものの方が証拠番付、ね、を上昇させられる可能性が高い今のところ。そしてこちらの方は、極端な負け数のものが2人になりました、はい、昨日よりも減ってますね。よろしいですか。ということは、今のポジショニングを極力守りたいがためにですね、だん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 この勝敗成績評定表がこちらの左側にスライドしていくんです。今じゃあ違うだろうヘビン、この1勝3敗が14人いるだろうとなっていますけども、これもう少し確認してみてください、数字を。まあ今日はまだこの日ですから、ただここだけの数字を見てはいけませんね。勝率5割以上の人たちのこの3パターンの3つの成績評定の総数の25人というところを確認しましょう。そうすると全体の6割いるんですよということです。ここが突出しているのは、成績の悪いグループの
16人中14人もいるわけですが、ほぼ9割方いるということでね、ここもまだゼロではない、ゼロ勝ではない、1勝3敗しているということで、これが徐々に左にスライドしてきて、将来的にはこのような大きい真ん中の成績、センターのボーダーラインを大きく弧を描く、はい、カービングができるというふうに考えられます。ただ先場所のようにですね、例えば途中からさまざまな流行り病だとか怪我だとかでバタバタとですね休場が出ますと、その負けた分の休んだ分の数を、負け数として捉えるとものすごいフラットな線になってしまいます。ただ審判部というのはその負け数というのはあまり入れないみたいですね。単なその休む前までの場所の勝率で計算しているみたいです。ですからその勝率で計算をすると、また勝率で計算したなりのこの表の出来方が変わってきますので、それをまたもしですね、今場所そのようなこと、イレギュラーなことが起きた場合には一緒に考えていきましょう。ただ今回は相撲協会さんのルールが変わったみたいなんで、一人流行り病が出ても部屋の中のその各個人が陰性だったら出場させると。なぜかというと、興行が成り立たない。柴田山ちゃん聞いてる？あなたのことよ、あなたのことね、あなたなんか聞いたわよ、国技館でなんか廃棄処分のクッキーつかみ取りやってんだって、つかみ取りやらせてんだってお客さんに。ダメよ、そんな廃棄処分のクッキー腐らないからったって、そんなこと。何聞いたわよ、相撲観戦のお供にって、あんたお腹壊したらどうするの、お客様そんなもん食べて。また高いお金でやらしてるって、本当にこの詐欺師野郎、この豚野郎、畜生この野郎って、この本当にもう何なのあなたたち、本当にどうしようもないわね、本当にって、まあその話は抜きにして、まあこの表を見ていただいてよろしいですか。2勝2敗以上、勝率5割以上のものが全体の 60.9%、 25人もいるということはね、はい、これお話戻りますよ。番付を維持するお相撲さんの関取たち、幕内の関取たちの給与を守る、生活を守る、まあ企業体団体の中でいうと一種の福利厚生、そして最終的に彼らが言う、まあよく週刊誌などで言われますけどもね、互助会っていうことになるんです。この数字を見てお相撲がガチンコ勝負だっていう方もいたらいたらいいんじゃないですか。ただその方は数学とかそういう表のものを知らないだけの話で、普通にこういう表を作ってみたら、あ、お相撲ってやっぱり親王朝だったんだねって。だって5割以上の人が6割いて、5割以下のものが4割でしょって、単純計算でって。50-50にならないとこ見たら、やっぱり関取たちにお給料出さなきゃならないから、そういう形で給金を直させてるんだね。要は一般の企業や団体でいうと昇給制度を持っているんだねというふうに捉えてよろしいと思います。福利厚生と昇給制度ね、まあ給金直しっていうのかな、お相撲の世界では13日目にやってますね。まあそういうようなことがあったということです。いかがでございましたでしょうか。はい、これが、はい、数字の整列、はい、集合、はい、統計、はい、確率ね、こういう部分のお勉強でございました。お相撲のね、このバカ相撲取りたちの成績評定をしながらこういうこともやってみると、あ、お相撲ってそういうことで興行をしていきながら、興行の中でのその豚芸者たちのその給与システム、給与って言っても基本給プラスその場所手当とかって、その手当の部分ですよね、手当の部分の、お金の配分というのはこのような表をもとにして、支払われているんだな、分配しているんだな、そしてこの部分の興行で利益で儲けたお金は各部屋にも与えられる、それは政府からの補助金であったり、またはですね、自分たちの利益の中から搬出している、支出しているわけでございますけれども、力士たちにもこのような形で支出しているんだなということを確認してみてください。もし、今日のヘビリンのね、この説明で何言ってるか分かんないとかね、まだまだこの部分の説明が足りないぞとかっていう方がいらっしゃいましたら、おコメントにてどうぞ。またおコメントの返信でちゃんと返信させていただくこともありますし、明日以降その質問を通して私が解説説明をさせていただきます。はい、それではですね、もういい時間になりました。ご挨拶しときましょうと言っても、本当にもうね、ヘビリンのこの動画配信がもう飽きられちゃったというか、もうオワコンなんざますわね。
よろしいざます。もう終わってるコンテンツ、もう誰も来ないということで、それでもまだね、ありがたいことに来ていただいてるんです。ですからご挨拶しときましょう。ね、姉ちゃんはちょっと置いといて、はい、川原さん、おコメントありがとうございます。今日もこんなお話をしてみましたね、相対評価の曲線です。相対評価じゃなくて絶対評価を、お相撲は絶対評価ですからね、相対評価じゃないです、絶対評価。彼らは親王朝じゃないって言うんですからね、だから絶対評価だって彼らは宣言して公益財団法人の看板をもらったわけですから、まあ絶対評価曲線を彼らは作らなきゃいけないわけですね。相対評価曲線じゃダメなんですよ。でもこの5割以上の数字を見ると一体何ぞやという答えが出てくると思います。ね、川原さんもね、このようにいろいろ表を考えてみて作ってみると面白いかもしれない。ザーマスはよ。はい。その次ですね。はい。松島親方様、おコメントありがとうございます。ネーミングライツありがとうございます。早速使わせていただいて、おります。ドラゴンミトというわけでございます。まあ、ドラゴンミトちゃん、すごいですね。毎日毎日泥かぶり。ね、泥をかぶって泥をかぶって、ドラゴンミトちゃんも皮かぶり、ヘビリンも皮かぶりね、本当に向けなくてどうしよう。まあそんなことどうでもいいざますけどもね、トントン親王朝というわけでございます。まあ、今場所もですね、まだまだ前半戦でございますので、どうぞお付き合いいただけたら幸甚でございます。はい、その次ですね。はい、コヨーテさん、おコメントありがとうございます。まあ、いろいろ勉強させていただいてます。また今場所もお付き合いいただけたら幸甚です。ありがとうございます。まさぴー、ママ上よ、お元気かしら。ね、暑いざます。まだまだ残暑厳しいざます。なんかでも明日涼しくなるってお話ざますからね、少しその涼しい時間とね、一日を大事に使ってください。ね、体の休息に当てるもよし、お仕事でね涼しいから一生懸命頑張って精霊されるもよしというわけでございましてですね、あと川原さんね、暑いんでしょそちらですからね、涼しくなさって、お体ご自愛くださいね。もちろん松島親方も都内の方で暑いざますからね、昼間ね涼しくお過ごしくださいね。はい、あとね、コヨーテさんもね、暑いでしょ、涼しくお過ごしくださいね。もうあと他にもってね、昨日は他にはおコメント来なかったかしらね。もうほんとすごいざますわね。まあもともとね、配信してもね、再生回数がね、もうだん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 少なくなっていく、激減しているというこの不人気コンテンツ過疎地ね、もう誰も相手にしない、もうこのヘビリンの大嘘つきやろうということでですね、こんなもの見ても聞いても何の相撲のためにもならないというわけでございましてですね、すっかり飽きられてしまい、このもうほかされ捨てられ、もう何ざますのもうゴミみたいな扱いというわけでございまして、それでもヘビリンしつこくやっているというわけでございます。なぜかというとヘビリンのもうね、指針ね、相撲協会をぶっ倒す、これざますからね、相撲協会をぶっ倒すね、大丈夫ざますね。はい、玉金全力投球ってそうじゃないざますわよ、よろしいざますわね。はい、そういうわけでございましてですね、まあいいお時間になりました。じゃあこの辺にしときましょう。はい、エンディングでございます。はい、花田勝氏がやっぱりこうやって曲線作ってみると、成績評定してみると、やっぱりおかしいざますわね、これおかしいざますわよ、というかこのおかしいのが分かる方はちょっと数学にお詳しい方、これ全然分からなくてこれ当たり前だっていう方が、お相撲のバカ相撲ファンには多いから、あれ多分相撲の興行って成り立ってるんざますわね。ヘビリンみたくこうやって変に、なんていうの、うるさいバカ、ヘビリンもバカ、このインポ野郎だから、ね、血管浮いてるわよ、大丈夫ってわけでございましてですね、こういう人間が見るとダメなんざますわね、おかしいぞおかしいぞとかやってる。でね、多分ね、こうやってね言わないでいると綺麗なねカービング描くようになるんざますよ。でもね、こうやって1人でも2人でもみんなこういう風な曲線を見て、相撲というものを疑いの目で見るね、いいですか、性善説で見ないね、あいつらは悪いやつ、あいつらはろくでなし、あいつらはどき違い、あいつらは左翼って、こういう風に見るとですね、あっちの方もですね、お相撲協会ちゃんの方もね焦るわけざますわよね、なんかうるさいのいるな、うるさいのいるな、一人でもうるさいのいるな、彼らはね言論統制をする左翼政党、左翼団体ですから、この気違い左翼やろうってこうなるわけじゃないですよね、お相撲協会って。ですからどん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 彼らの盲点、彼らが隠しているところをどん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 暴き出すね、めくるぞめくるぞめくるぞ、いかがなものかと、ってこういうふうにやってですね、事実をきちんと証明してあげましょう、そして親王朝ということを導いてあげましょうというわけでございまして、また明日ですね、私が殺されなければお会いいたしましょう。それでは皆様ごきげんよう、さようなら。
日本相撲協会をぶっ倒す。